その筆で迫る闇を払うよろしく頼む。同感だ。暗闇の秘密を教えよう。母なる海の力をここは私が行くにか。同感だ。イエス同のね。感だ。どうってことないぜ。敵軍の拠点を破壊しました。敵軍時の門を開きました。敵軍の拠点を破壊しました。俺様に説法なんだ。500円早い。俺様の体には何も通じねえ。俺様の体には何も通じねえ。痛みも苦しみも全部忘れる。敵軍の拠点を破壊しました。先行の刃よ、きらめけ。我が先行の刃よ、波に乗って飛んでいけ。食らいてる。俺様の体には何も通じねえ。俺様の邪魔をするな。私はここ